サウンドロケス TV 小路隊長でございます。本日はですね、メタルウォーニング2エマージェンシーエクスプレスというオムニバスアルバムをご紹介したいと思います。こちらのアルバム、1990年代前半のバンド、活躍していたバンドが、多く収録されている、オムニバスアルバムということでですね、ちょうどその頃ね、俺はバンド活動をしていなかった。バンド活動っていうか、もう音楽自体を一旦やめていた頃というかな、そういう時だったので、ほとんど知らない、その頃のね、音楽シーンというか、このアルバムもですね、ほとんど知らないバンド、聞いたことがないバンドでございます。じゃあなんでこのアルバムをじゃあ手に入れたのかと、言いますと、まあ、興味があったのね、単純に。なんでこういう風に音楽が変わっていったのか、なんでビジュアル系っていうのこういう風になっていったのかとかって、ぽっかり俺そこ空いちゃってるんで、急になんかこう進化したものを見てったような気がしてて、ちょっとね、勉強の意味も兼ねて、あえて、手に入れたというところでございます。それではですね、全部で11曲なんですけど、1曲ずつ簡単に、まあ感想というか、こんな感じなんだなっていうのをちょっとお話しできたらなと思います。まず1曲目、ジキル。名前は前からよく知っていました。もちろん初めて、聞きましたけれども、前からよく知っていて、今ビジュアルも見たことがあって、まあこんな感じかなと思って聞いたら、全然想像と違ったよっていうのが、まあ正直な、感想でございました。はい、こういう系なのねみたいなね、そんな感じで、聞きました。まあ特に想像と違ったのはボーカルかな。うん、あ、こういう感じなんだ、へえ、みたいなね。うん、良い意味でですよ。もう少しなんかね、まあ軽めな感じかなと思ったら、あ、こういう系のボーカルなんだねっていうね。メロディーが非常に覚えやすくて、そういう意味でも違う意味でちょっとインパクトがあったというか、面白かった。2曲目はですね、ヌーディ・ジェーンというバンドでございまして、はい、こちらも初めて聞きましたが、まあ、ロックンロールですね、もう完全なロックンロール、ルーズな感じのロックンロール、ストリートスライダースにちょっと似てるかなというか、同じ系統かななんて思って聞いておりました。私そういうのも大好きなんですけれども、なかなか自分ではね、そういう曲を作ったり、そういうギターを弾いたりはしませんが、まあ、非常にルーズでかっこいい、曲だなというふうに思いました。3曲目はバッドメサイア。はい、こちらはですね、ロックンロールなんですけど、こちらもハードロックンロールって感じかな。非常に私好みでございます。ボーカルがめちゃくちゃかっこよかったですね。あとサビもすごいかっこよくて、非常に聞きやすいというか、一時期ですね、まあ、メディアのもう、3代目の、清というボーカルがいた頃はですね、メディアがちょっとロックンロール寄りに、曲を作ったりしてたんですけども、まあちょっと私的にはジャパメタ育ちですから、まあ偽ロックンロールみたいな曲になってたんですけど、これは本当に、まあ正真正銘のロックンロールというか、ああ、こういう曲作ってたら売れたのかも、俺たちも、みたいなね、感じで聴いておりました。4曲目はダムゼルというバンドでですね、やっと来た、ジャパメタ。って感じですかね。はい。このアルバムの順番に聞いていくとね。あとこれは俺の勝手なイメージですが、なんか昔のジューダスっぽいなぁなんて思って私は聞いてました。ボーカルはね、あんなハイトーンじゃないんだけれども、なんかちょっとジューダスっぽいフレーズがあるなぁなんて思って、聞いてました。あと B メロに、あれなんだろう、シンセなのかな？ちょっとわかんないですけど、まあちょっとストリングスっぽい音が入ってて、ちょっと斬新だなぁなんて思って、はい、聞いておりました。あとギターソロが、ちょっとまあ、ジャパメタっていうかね、まあ、メタルなギターソロだったんで、それもすごいいいなぁ、なんて、思って聞いてました。5曲目はですね、ガーゴイル。もう、超有名。私、やってなかった時期でも知ってたぐらい有名なバンドですよね。ですけれども、まあ、実は今日、55歳にして初めて聞いたという、はい。ちょっとね、良い意味で、まあ、びっくりしたというか、衝撃的だったというかね。最初イントロダクションみたいなのがあって、それは割とどっちかっていうと、俺が想像してたガーゴイルってこんな感じの曲なのかなっていうね、
イメージ通りのイントロダクションが始まって、はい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 みたいな感じで聞いてたんですけど、いきなりあの展開が変わって、あのスラッシュメタルになっていくっていうね、ちょっとびっくりした。めちゃめちゃいいね。すげえかっこいい。まああの当時でこういう展開があるっていうのは結構、まあ斬新というか新しい感じだったのかもしれないですね。今はね、あのそういう風な展開とか、まあスラッシュもそういう展開多いですけど、あのどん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 イントロがね、何個も何個もイントロがあるようなのってありますけど、まあすごくかっこよかったです。6曲目はユナイテッド。ユナイテッドはね、あの昔からこれも知ってますけれども、ユナイテッドだけ唯一このバンドの中ではライブも見たことあるかなっていうバンドなんですが、このアルバムに入ってる曲を初めて聞いた時に、まあちょっと若干というか、まあ昔風味なギターサウンドというかね、あのリフとかはね、もうユナイテッドなんですよ。曲調もちょっと、まあ今最近のユナイテッドとはちょっと違うかなっていうイメージでしたけれども、ギターの音がね、まあ、若干こう中音域を強調してるというかね、最近のまあメタルとかによくあるギターサウンドではなかったので、まあ、少しそこがうーんって感じでしたけど、まあでもリフが本当にユナイテッドだったんで、まあすげえかっこいいなと思って聞いてました。7曲目はクローリー。はい、こちらもですね、まあ55歳にして実は初めて聞きましたが、俺がねその一回音楽をやめる前、やめた後もうずっとあのクローリーというバンドの存在は知ってました。はい、もう雑誌とかにもねよくあの出てましたんで、あこれがクローリーね、見た目はあのビジュアル的にはよく知っていました。はい、曲は今日初めて聞きましたけれども、あのビジュアルから考えるにすごいおどろおどろしい曲なのかなと思ったら、意外にも曲調は割と普通なジャパメタかななんて、あの聞きやすい感じのね、もっと重々しい感じかなと思ったんですけれども、まあ良い意味で期待を裏切られたというか、あこれなら全然聞けるぜみたいな感じで、聞いておりました。ギターソロが非常にメロディアスでかっこよかったなという印象でございますかね。8曲目はですね、ベルゼルブというバンドで、ブラックメタルとかですかね、俺その辺のジャンル分けあんまり分かってないんですけれども、多分そういったジャンルに入るのかななんて思うんですけど、こちらはあのそのビジュアル通りというかね、まあ、かなりおどろおどろしい感じの、展開で重い感じのね、曲なんですが、サビのところだったかな、ピー音がすごい入るんですけれども、最初にピー音聞いた時に俺ぶっ壊れてんのかと思って、デッキが一瞬びっくりしちゃったんですけど、これピー音がわざと入れてあるんだねみたいなね、ちょっとびっくりしましたが、サビのところは多分ずっとピー音が入ってたような気がします。あとあのこの手の曲っていうのは私あまりまあ聞きませんし、まあ自分で作るようなことはないんですけれども、あの非常にこうよく考えられたというか、こうイメージ通りというかね、ブラックメタルはこうだぜ、おどろおどろしい曲はこんな感じだぜみたいなのをね、非常にそういう雰囲気を出している、まあよく考えられた曲だなと思って聞いてました。9曲目はイライザというバンドで、あの北海道の出身のバンドですかね。まあ、こちらはあのビジュアル通りというか、まあ、ポップでキャッチーな感じのジャパメタという曲でございました。あのギターの方がとってもお上手で、途中途中にいろいろこう技をこう駆使して入れてくるんですけど、それがすごいかっこよくてですね、うまいなっていう印象ですね。曲は本当にでも、ジャパメタで聴きやすくって、とてもかっこよかったです。10曲目はかまいたち。はい、こちらも有名なバンドでございますが、私あまり聞いたことなかったんですね。はい、まあ元祖ビジュアルなのかな、ちょっとその辺の詳しいことは私分かりませんが、はい、あのバンド名は、よく知っていました。こちらもですね、あのサビにピー音が入りまくるというね、ボーカルだけが消えるわけじゃないんで、ピーがメインになっちゃうんで、まあね、あの曲調がすごい好きだったの俺、こういうあの、まあ、パンキッシュな感じで、あのドラムツーバス入ったりとかしてすげえかっこいいのに、こう乗ってくるとピーって入っちゃったみたいなね、まあきっと言っちゃいけないことをいっぱい言ってるんでしょうから、ピーが入るんでしょうけれども、ちょっとね、あのピー音なしで聞いてみたいですね。全部を通してね、すごいかっこいいのに、あのピーがこうあってちょっとねずっこけちゃうじゃないですけど、そんな感じになってしまうので、そこだけ少し残念だったですけど、曲はかっこよかったです。11曲目、最後はマゼランというバンドで、こちらはもうあの正統派のハードロックというかヘビーメタルというかね、
あのメンバーさんにあの外人さんもいて、まあ、本当にガイタレのバンドの曲聴いてるみたいな感じ。あの、ね、コーラスがちょっと、まあ、コーラスすごい良かったんですけど、なんかデフレバードっぽい感じがするなーなんて思いながら聴いてました。あの歌詞も英語だし、まあ、ここのアルバムに入ってるマゼランっていうバンドだぜって言われなかったら、まあ、普通のどっかのガイタレのメタルバンドなのかなって思っちゃうぐらい、そういう雰囲気のある、曲でございました。まあ、このアルバム全体的な印象としてはですね、ね、まあ、古いアルバムというか古い録音というかね、ちょっとねギターがあんまり聞こえなかったっていうのが、まあ、俺的には残念。うん、ギター前面に出てるの俺大好きなんで、ちょっとねその辺が残念な感じでしたかね。まあ、あのゴリゴリのメタルバンドが揃ってるというよりかは、まあ、いろんな種類のバンドが聴けて、まあ、非常に楽しいアルバムだったんですが、まあその中で押せるなこのバンド、この曲はっていうのを、まあ、2つ挙げるとすれば、まあ、1つ目はですね、まあ、ガーゴイル、初めて聴いた私が言うのもなんですけれども、めちゃめちゃ良かった。食わず嫌いじゃないですけど、ちゃんと聴いとけばよかったなって感じです。はい、めちゃくちゃいいね。まあ、何よりもね、まあ、メンバー見れば当たり前なんですけど、めちゃくちゃうまい。このうまいっていうのはやっぱ安心して聴いてられるわけだから、そういう意味ではねもう重要なことなので、俺はどっちかっていうと、うわすげえうめえとか、そっちにこう耳がいっちゃうけれども、まあ曲ももちろんかっこよかったし、テクニカルな感じなところもあるし、非常に聴、いていて楽しかったです。まあ、この当時はあのギターがシージャさんなんですが、私会ったことないんですよ実は。はい、一度も、まあ、彼についてどうだこうだを言える立場でもないんですが、まあ、非常に有名な方でね、ガーゴイルは対バンしたことはないんですけど、あのギターの後々に入るケンタロウさんとかね、あとベースのトシさんは全然違うバンドで、確か俺がスネークの時だったかな、2回ぐらいあの対バンしたりとか、今やってるバンドでもあのケンタロウさんは全然違うバンドでまた出てたりとかして、何度かお会いはしてるんですけど、あの恥ずかしがり屋の私はまだ一度も声をかけたことがないというね。はい、ちょっと大人になるとね、あのちょっと遠慮しちゃうっていうかね。まあ今度もしまたご一緒できる時があればお話ししてみたいなとは思っておりますが、はい、ガーゴイルは本当にかっこよかったです、はい、びっくりしました。もう一つはやっぱりユナイテッドですかね、私的には。はい、あのガーゴイルさんも、まあ、ちょっとスラッシュっぽい要素があるんですけど、まあユナイテッドといえばもうスラッシュメタルということでね、もう大好きなんで私スラッシュメタルが、もうリフだけでずっとご飯何杯も食べられるくらい好きなんで、そういう意味でも非常に、いいバンドだなと思って聞いております、いつもね。このアルバムにはあの違うギターの方が弾かれてますが、今現在ユナイテッドの下手側で、ギターを弾いている大谷慎吾、カニさんね、俺カニさんって呼んでるんですけど、高校の時からの友達なんでよく知ってるんですが、あの一度ライブ見に行ったというか、まあ、招待してもらって行ったんですけど、まあ、めちゃめちゃかっこよかったっす。もう大物感が出てたね。すごいこうなんかこう日本のスラッシュ俺たちに任せとけよみたいなね、めちゃめちゃ雰囲気あるバンドでかっこよかった。まあもちろん曲もかっこよくて、あのカニさんからあの曲もらったりとかして聴いてたんですけど、ずーっと聴いてたからね、うん、大好き本当に。やっぱりね、もうリフかっこいいリフのバンドっていうのはもうずっと聴いてられます本当にね。こう対談的なことをね、あのまたいろいろやりたいなぁなんて思っていて、まあカニさんにもね対談しようぜって話は言ってあるんで、まあちょっとね、まあコロナ落ち着いたら、まあ、やってみたいかなと思いますが、以前ね、あの昔のサウンドロケス TV にね、あのカニさん来てもらったことがあって、まあその時の動画、こちらなんですけれども、はい、ございますので、そちらもぜひ見ていただいてですね、私も、カニさんもね、あれってだから10年以上前の話なんで、まあもうちょっと今よりほっそりして若いですけど、お互い、はい、面白い話してるんで、ユナイテッドのね、ライブも一応出させてもらってますんで、 OK もらって出させてもらってるんで、そちらもぜひ、ご覧になってください。まあ、いろいろあのお話ししてまいりましたが、まあ、やっぱオムニバスアルバムっていうのは非常にいいなというか、まあ、私好きなんですけれども、まあ、その時代時代のね、まあ、活躍してるバンドっていうのかな、一枚でいろいろ知れちゃう、いろんな種類のバンドがね、まあ、非常に魅力的かなと思います。まあ、他にもね、まあ、ジャパメタ系ですけれども、こちらのようにですね、ヘビメタルフォース1と3の動画作ってありますんで、まあ、そちらもちょっと見ていただけると嬉しいです。
今後もですね、まあ、オムニバスアルバムとか、まあ、ジャパメタに限らず、海外のメタルも含めてね、アルバムについてちょっとお話ししたりとか、感想を言ってみたりとか、俺こんなん好きなんだわ、なんていう話もできたらなと思っておりますので、はい。もしそういう動画が上がったら、またぜひ見てください。本日は以上でございます。面白かったよとか、また見てやってもいいぜ、なんていう方はですね、ぜひ、チャンネルの登録をよろしくお願いします。いいねとか、コメントも待っておりますので、ぜひよろしくお願いします。それでは、またね。